エアコンを設置してるんですよ。ね。その作業してくれてるから、快適に過ごせるための作業をしてくれてるからね。そう、そう。ね、落ち着かんかもしれんけど、ちょっとの間、もうちょっと辛抱、じゃあな、そういうことや。もうちょっとだけ言葉が出てこん。もうちょっとだけ待っとってくれる？いいと思った。